いや、汚ねえな。もうホイールすぐ汚くなっちゃうんだよね。で、今日は、これを試してみたいと思います。ホイール専用のフクピカです。洗浄撥水防音コート、これ1枚で、ホイール2本から4本ぐらい装置できるそうです。このフクピカって結構前からあるみたいなんですけど、動画で結構いろんな人が見たんですけど、みんなやっぱり洗車好きなんで、すごい綺麗なホイールを拭いてるんで、いまいち効果は分かんないんですけど、僕はこんな感じで結構汚くなるまで乗っちゃうんですけど、今日はこの汚いホイール、これでどのぐらい綺麗になるかやってみたいと思います。はい、じゃあまず開けて1枚取り出します。こんな汚いですよ。やっぱね、こんだけ汚れてるとね、1枚で2から4本とか全然無理ですね。ほら、もう綺麗にしてんだか汚してんだか分かんない感じですよ。やっぱね、他の皆さんみたいにある程度綺麗なホイールじゃないとダメですね、これ。もう綺麗にはなるんですけど、もうなんかキリがない感じで。いや、まあちょっとこう、なんか出先でこうちょっと掃除するとか、そういうのにはいいかもしれないですけど、やっぱ徹底的にやるんだったら水洗いの方がいいかもしれないですね。はい、じゃあ一応4本掃除してみました。こんな感じで綺麗になりましたね。で、結局1枚でホイール2本から4本って言ってたんですけど、やっぱ欧州車はブレーキダストがすごいから、まあダストの少ないリアは1枚で2本できたんですけど、フロントはね、やっぱりね、1本でね、2、3枚使っちゃいましたね。だからフロント2本で5枚ぐらいかな。こんな感じですね。はい、じゃあ作業終わったばっかりなんですけど、撥水効果はどんなもんか、ちょっと水をかけてみたいと思います。お、ちゃんと水弾いてますね。掃除終わったんですけど、このフクピカ、他の皆さんみたいに常に綺麗にしてる車にはすごくいいと思うんですけど、こうやって小汚くなっちゃうような、あんまり接しないような、僕にはちょっと洗ってからでもいいかなって感じです、ということでした。では、野方博夫でした。Thank you.